日本人が日本人について持っているイメージはどんなものがあるでしょうか。例えば、目の前にいる人が日本人であるか、そうではないかを見分けるときには、この基準に判断するでしょうか。見た目で言えば、腹の色とか、目の色とか、そういうもので判断するかもしれません。見た目が東洋人であれば、ファッション、持ち物、仕草をなので判断するかもしれません。それでも区別ができないときは、話す言葉で判断するかもしれません。しかし、そのどれも日本人であるかを見分ける目安にはなりません。一方に言えば、日本国籍を持っている人はみんな日本人でしょうか。腹の色も仕草や習慣もましては日本語が話せるかどうかも関係ありません。日本に一度も来たことができなくても日本国籍を持った人もいます。そういう日本人にちょっと違和感があると思う人がもありましたかもしれません。それと同じな意識は、将来の教会のユダヤ人クリスチャンたちの中にもありました。用心でありながら、しかも苛烈を受けずに神の国の一員であるということに違和感を感じる人たちです。しかも、その意識の改革こそキリスト教にとって大きな課題でした。さあ、それでは早速今日の聖書の箇所をお読みしましょう。今日の聖書の箇所は、新約聖書エフソの信徒への手紙2章19節から23節までです。新キャロ聖書でお読みいたします。従って、あなた方もはやはもはや外国人にもキルシアでもなく、聖なる民に属する者、神の家族であり、使徒や預言者という土台の上に立てられています。その要石はキリストイエスご自身であり、キリストにおいてこの建物全体は組み合わされて成長し、宗における聖なる神神殿となります。キリストにおいてあなた方共に建てられ、霊の働きによって神の住まいとなるのです。キリスト教会が要人も同じ神の国の一員と考えるようになったのは、キリスト教会誕生からそんなに時間が関わることではありませんでした。誰かが考えをあぐねて、そうなったというよりは、異邦人の中から数多くのクリスチャンたちが生まれてきたという、その事実を受け入らずを得らなかったという方が正しいもかもしれません。使徒言行録15章に記されている人たちによって招集された会議は、まさにそのことを取り上げた会議でした。その会議の中でペレトロは、ユダヤ人の苦水についてそう発言していました。人の心を見通しになる神は、私たちに与えてくださったような異邦人にも聖霊を与えて彼らを受け入れることを証明されたのでした。私たちは主イエスの恵みによって救われると信じているのですが、これは彼ら異邦人も同じことでした。神による異邦人の苦水が先行し、頭ではその事実を受け入れるとしても、
心からそう信じて、そのようなふさわしいいうことは、また別の問題です。新約聖書のさまざまな講章で、この問題が取り上げられているのは、この問題が教会の中に定着に一筋縄ではいかなかったということでしょう。さて、今日取り上げた箇所には、一つの国民、一つの家族、一つの建物という概念が出てきました。前回の箇所で取り上げたように、キリストはユダヤ人と異邦人と区別を手配し、平和を実現してくださいました。その結果として、教会の中に外国人やキルシアという区別が意味を失い、一つの国民、一つの家族、一つの建物という考えがもたらされました。国民と家族は全く違う概念ですし、家族と建物は全く違うものです。しかし、これらの異なる概念を用いられながら、ユダヤ人と異邦人がキリストによって一つにされたことの意味を説明していました。ユダヤ人と異邦人いう対立が考えて、最初に聖なる民に属するものとなったこと、一つ、まつ、つまり一つの国民とされたことがまず取り上げられるのは、事柄の性質から考えて当然です。異邦人はもはや教会の中にいる外国人でもキルシアでもではなく、まさに神の国の国籍を持つ異次元とされたのでした。絵付けに出てくる神の家族という言葉は、さらに一歩踏み込んだ表現です。家族意識というのは、民族、国民意識よりもさらに親密な関係を意識していました。神を父と仰ぎ、同じ兄弟姉妹としてお互いを受け入れ合う関係です。仰ぎ、神を父と仰ぎ。このような家族と違う点は言えば、神の家族は血縁によって結び合わせる家族ではなく、キリストの救いの御業を信じる信仰によって結ばれた家族であるという点でした。住み場所も生計を当然異なりですが、キリストによって結ばせているという意識が、この家族を結束を含めていました。パウロはそこからさらに進んで、使徒や預言者という老来の上に建てられた建物という表現を使いました。ユダヤ人と異邦人の区別が廃墟され一つにされたという文脈の流れから考えて、ここで言われている建物は、キリスチャン一人一人が個別の建物というではなく、信仰者全体で一つの建物がイメージされていました。一つの楼台の上に建てられ、キリストを頭石とする一つの建物でした。建物というのは、細かく言えば、屋根もあり、壁もあり、柱もあり、いつしかの部屋から構成され、部屋に特攻もあるでしょう。部屋の用途をそれぞれに異なっています。しかし、屋根や壁だけを指して建物と言わないように、それぞれの要素が結合わせて一体でなければ意味をなりません。そういう意味で、ユダヤ人と異邦人は結び合わせされて一つの建物とされたのでした。
それだけではなく、建物の一つについて普通は使わない表現をあえてパウロは用いて、そうこう言われました。キリストにおいてこの建物全体は組み合わされて成長し、主における聖なる神殿となりました。成長というのは普通生き物について使い言葉でした。建物は増築や改築されるのではあっても成長することはありません。しかしあえてパウロは成長という言葉を使って、この建物が生き物のように育つべきにことを語っています。しかもそれはユダヤ人とユダヤ人とが一つの建物として組み合わされるときにこの成長が起こるのでしょう。成長が起こるのでしょう。さらにその建物は普通の用途の建物ではなく、性別された神殿、神の住まいとなる建物、当時エルサレムに建っていた神殿には、要人がそこから先へ立って入れることが禁じられた要人の庭が存在していました。その当時のユダヤ人からすれば、要人が神の宮を構成される、欠かすことできない要素とは思わなかったことでしょう。とても建てられて一つの宮、一つの神の住まいとして成長していくことは、何とも大きな恵みでしょう。キリストはそのような平和をもたらしてくださいました。